どうも、コバです。トキデン2やっていきます。グラサンの向こう側結構綺麗な目してね。さあ、前回とちょっと違って、まあ装備一式、全部変えました。防具がですね、実はここにいたイテナミ、まさかのイテナミを倒して、まあ1体しか倒していないんですけれども、万能石っていうものを使って、まあ、足りない素材を補って一式揃えられました。1体でなんとか揃えたのは良かった。まあ、ちなみに任務とかじゃなくて、普通に探索で適当に出かけて、まあ、まさかのイテナミという感じです。で、武器は、これは確か、まあ、前回倒した大馬たちの、だったかな？どうだ？いや、わかんない。多分、大馬たちだったはずです。人風担当だから、うん、大馬たちだと思います。で、ちなみに、まあ、イテナミを倒して武器手に入れたって言ったんですけど、防具手に入れたって言ったんですけれども、もう一体、オンジュボウ、極みで出てきたオンジュボウも、ついでに倒して、そっからは御霊が出てきました。こいつです。雷電多名門、こいつを手に入れました。まあ、それぐらいかな。なんかところどころになんか極みとかのやつらがいるっぽいんですよね、非常に。まあ、そんな感じで、いろいろ装備とか整えました。御霊もだいぶ増えてきたみたいで、まあ、非常に嬉しいです。そして、なんか久々の登場ですね。良い風だ。誰だ？お主は。なんだ、びっくりさせるな。見つかったかと思ったぞ。元気そうだな。里には馴染めたか？少し散歩をな。岩宿の中は息苦しくてな。風に当たりたくて出てきたのだ。ここは絶好の隠れ場所だ。見晴らしも良いし、最高だな。それに良い風も吹く。自由とはいいものだ。この風のように気ままに世界を旅してみたい。そこには見たことのない景色や会ったことのない人々がいるだろう。神垣の巫女としては望むべくもないが。そうだ、お主のことを教えてくれないか。この前は時間がなくて聞けなかった。私に外の世界のことを教えてくれ。記憶喪失？おまけに10年前の横浜から来ただと？私をたばかっておるのではないだろうな。小娘と思ってバカにするでないぞ。本当なのか？すごいぞ！それはすごい冒険談だ。もっと詳しく聞かせてくれ。早速本に書かねば。私は作家を目指しているのだ。珍しい話は必ず書き留めるようにしている。世のおかしきことを集めて本にするのが私の夢なのだ。枕草子や源氏物語のようにいつまでも色あせぬ作品を作りたい。狭いところにいてもはるか遠くまで見通せるような作品を。そういうわけで私にもっとお主の話を聞かせてくれ。横浜での激闘、新羅号の出現、軍師供養の到着、そして空に開く鬼門。今まで聞いた中で一番の冒険談だ。これは良いネタになるぞ。しまった、もうこんな時間ではないか。
いい加減戻らねば大目玉を食らう。今日はこの辺にしておこう。また話を聞かせてくれるか。約束だぞ。忘れたらひどいぞ。そうだ、お前には教えておこう。実は秘密の通路があるのだ。大昔、神垣の巫女の脱出通路として作られたものらしい。忘れ去られていたのを偶然見つけたのだ。私の部屋のタンスに通じている。良いか、誰にも言うでないぞ。私のことは見なかったことにしておくのだ。ではな、また会おう。今のはイベントだったのか。あ、確かに分かりづらいね。じゃあまあイベントです。イベントじゃねえな、主な目的ですね。博士に報告する。よし。じゃあ、しっかりな。どういうこと？そうず、ん？材料が。いや、そんな持っていて、まあいいや、ここら辺は。まあいいでしょう。で、なんか椿を連れていくって感じか。面白いじゃない。何者だ。ここは侍の庭。よそ者は去れ。侍たち。場合によっては実力で排除する。だから言ったでしょ、危ないって。何してる。噛むのか。怪しい奴が。そいつは敵じゃない。行かせてやれ。何？しかし一人はこの絵の格好を。そっちは知らん。
好きにしろ。ちょっと、私も一緒に戦った仲でしょ。何の騒ぎだこれは。副長。副長、申し訳ありません。侵入者です。侵入者。コノエの椿か。そしてもう一人、K は何者だ。 K があの身の引け。客人の相手は私がする。ですが。引けと言った。聞こえなかったか。あ、申し訳ありません。助かった。この当変僕、覚えてなさいよ。ここは侍の陣所。コノエを連れてくるのはおすすめしない。私は侍部隊の副長、マナズル。Kの名を聞こうか。なるほどな。Kが弟の言っていたものの負荷。私はカムナの姉だ。話は弟から聞いている。お姉さん、鬼の副長が。俺に何か用か。任務に。あいにく稽古の途中だ。任務なら後で。いや、ちょうどいい。稽古の相手をしていけ。お前の力に興味がある。すまないな、剣術バカで。せっかく誘いに来てくれたのだ。無理にでも行かせよう。だが、一つ頼みがある。私にも鬼の手を使わせてもらえないだろうか。その力は若者に見せてもらった。鬼と戦う上で貴重な戦力だ。代わりに私も任務に協力する。それで頼めないか。ダメよ。これ以上侍に鬼の手が渡ったら、私たちこの絵が何されるかわからないわ。人体には効果がない。素通りするの。そういうことは早く言いなさい。どうだろうか。感謝する。これが鬼の手。不思議な石の輝きだ。 K の行為に感謝する。早速任務に向かおうか。俺は行くと言ってないぞ。お前には聞いてない。行こうか。好きにしろ。いい君だわ。3人を連れていくのね。これ音入ってるかな。聞こえてるかな。聞こえてないんだから別にそれはそれでいいんやけれど。おや、君たちは珍しい組み合わせだな。ブサタをしている。カズエ殿。こちらこそ、マナズル君。それにしても侍とコノエの討伐隊とは、これは君の仕業だな。話は聞いたよ。先日の戦いでは見事な武勲を立てたそうだね。新参者とは思えない活躍だ。さすがはからくり使いかな。私たちはモノノフが集まる本部の職員。自然と噂は耳に入ってくる。君の活躍は特に派手だからね。それに私には娘がいてね。最近君のことをよく話してくれる。
どうやら気に入られたようだぞ。ドア！ちょっと変なこと言うのやめてよね、父さん。なんだ、本当のことだろう。全然違うわよ。公的種として認めてるだけ。父さんは椿に友達ができて嬉しい。今まで一人もいな。やめんか！父さんだと？紹介が遅れてすまなかった。娘の椿だ。仲良くしてやってくれ。そんなに意外か？私は結構似ていると思っているんだが。大間が時で妻を亡くしてね。男で一つで育てたものだから随分とおてんばになってしまった。そのおてんばがいないとまともに生活できないのは誰かしら。久しぶりに家に帰ってみればゴミの山。信じられないわ、まったく。それについてはすまなかった。私たちは任務に行くの。父さんも本部の仕事してよね。これ以上はやぶへびだな。助言に従うとしよう。真鶴君、モノノフ本部から侍部隊に連絡だ。以前頼まれていた医療品が手配できた。本当か。運のいいことに霊山から補給が来る。後で侍の陣所に届けておくよ。ご助力感謝に堪えない。医療品？戸様の居住区で不足していてな。真鶴君から支援を頼まれていた。はじめは機内側から融通しようとしたが拒否されてしまった。対応に苦慮していたがなんとかなってよかった。さて、長々とすまなかった。何時に英雄の導きがあらんことを。ねえ、まあ行くだけ行ってみるか。時間的に怪しいけどな。ちょっとあんまり遠くない。行こうか。ここら辺のモノノフと一緒にしないで。すまん、手元が狂った。殺す気か。目標を補足。いやもういいよ。撃滅する。いやいいよ、戦わなくて。大変でし。どうせそこにあれだろう、グヒルがいるんだろう。ほら、ここから先行ってないんやな。で、多分なんですけど、この正気の濃さによってスタミナの減りがちょっと違うんじゃないかなって、個人的になんか体感的にそう感じてるんで。さあ着きました。Oh.
新婚の舞を捧げましょう。これは。驚いた。これが鬼の手の力か。見たままそうだったが、まるでおとぎ話の世界に迷い込んだようだ。鬼がいる時点でもうまともじゃない。何が起きても不思議はないさ。それもそうか。すまないな。どうも超常現象にはならない。私たちは表の歴史、明治の世で普通に生きていた身だ。裏の歴史の存在たるケイラが操る技には時折頭が追いつかない。ケイほどの使い手でもそう感じるものなのか。ケイは機内の人間ではないのか。記憶喪失。ちょっと本当なの？自分が誰かもわからないのか。そうか。それはすまないことを聞いた。だが今のケイがケイであることに変わりはない。今日は一日世話になった。ありがとう。任務に行くときはまた呼んでくれ。遠慮はいらない。ケイの任務に協力するのが役場だ。やるじゃない。鬼の副長を配下にするなんて。語弊があるような気もするが、まあいい。ケイらは他の機内の者たちとは違うらしい。とざまだからと他者を侮蔑する様子がない。信頼に足る相手と見た。できればヨシミを通じておきたい。構わないか。感謝する。ケイは最近里に来たと言ったな。ならば一つ知っておいてほしいことがある。この里における不平等についてだ。我ら侍の居住区には神垣の巫女の結界が届かない。巫女の能力の限界だ。機内の居住区が結界で守られているにもかかわらず、とざまの居住区は鬼の攻撃に対して完全に無防備だ。異界と境界を接するマホロバにおいてこれは死活問題となる。近くお頭戦議があるのを知っているか。マホロバの新しいお頭を選ぶ儀式だ。ここで隊長をお頭にし結界を手に入れるのが侍の目標だ。これから対立はより激しくなる。だが知っておいてほしい。争いを望まぬ者たちもいること。今日はこの辺りで失礼する。行くぞカムナ。ああ。お疲れ様。はい、ということで今回は、この辺で終わりたいと思います。まただね、帰るところからですね。まあ、今回はちょっといろいろびっくりするような情報がありましたね。そろそろマジで本腰入れて鬼狩りしようかな。うん、といってもストーリーに沿わないとダメなんだけどね。はい、それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。